おはようございます。家でこの傷さえ治れば綺麗に見えるのになーっていう傷あったりしますよね。今回は最小限の道具と手間で一番綺麗になる補修のやり方を解説していきます。では行ってみましょう。まず必要な道具を解説していきます。これはプリンスの GT3000S というガストーチです。ハードワックスを溶かすときに使います。コーナンで買った木柄スクレーパーです。ハードワックスを埋めるときに使います。K に比のハードワックス F618 番です。埋めるためのパテです。コーナンで売ってるウエスです。余分なパテを拭き取るときに使います。このボトルにはロックペイントのラッカーシンナーが入っています。はみ出たパテを拭き取るときに使います。ハウスボックスのアクリルリペアラッカーの3部消しです。削り目を消すのと艶調整に使います。これは先の丸い硬いものだったら何でもいいです。下地処理に使います。ドライヤーです。艶調整の時に使います。600番のサンドペーパーです。面出しに使います。次にリペアの方法を解説していきます。下地処理の部分の動画が撮れていなかったので、下地処理の部分だけ違う動画で対応しています。ご了承ください。下地処理はリペアの中で最も大事な工程なので丁寧にやってください。具体的に下地処理は何をやるかというと、傷の縁が角になっているので、その部分をペンの蓋の丸いとこで押さえたり、出っ張っているところを押さえ込んで、それでも無理ならカットしてカットした縁をまた押さえ込むような形です。次にハードワックス重点です。ハードワックスの色は直したいものの色に対して濃いめ、だいたいそのぐらいの色、薄めと3色ぐらい持っておくのがベストです。写真で色を合わせて購入すると光の加減で少し違う場合があるのと、木目も1色ではなく2色3色あるためです。次にハードワックス充填方法について話します。まずこの映像のように傷いっぱいにハードワックスを乗せていきます。いっぱいになったらヘラをきれいにして形を作っていきます。ヘラで撫でている時にへこんでいるところがないかチェックしながら、へこんでいたら余ったパテをそこに彫り込むようにしてください。面を作る時の力加減はぐっと力を入れるのではなく、それよりは力を少し抜いている状態です。後の研磨で面をきれいに持っていくので、少し盛るぐらいの感じで大丈夫です。使うヘラは必ず傷より大きいものを使ってください。傷からはみ出したパテをシンナーとウエスできれいに掃除します。溶けてしまうので傷の真上は絶対に拭かないようにしてください。次に研磨で形を作っていきます。研磨はできるだけ力を入れず、削る回数で削っていくようにしてください。削り方は円を描きながら回していくような感じで削っていきます。面がきれいにできているか触って確認してください。次にアクリルリペアラッカーとドライヤーで艶調整です。スプレーを拭くときは必ず直したいものとスプレーの高さを同じになるようにしてください。直したい材料にもよりますが、約30センチぐらい離して拭くのがベストです。完成です。艶を確認してみましょう。傷の位置はここです。研磨跡も艶もきれいに整っています。できるだけ作業はシンプルにして詳しく説明したつもりなので、ぜひトライしてみてください。最後まで見てくれてありがとうございます。ためになったなぁと思えばチャンネル登録、グッド評価よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございます。ぜひチャンネル登録とグッド評価よろしくお願いします。